何も動きが入ってきへん。確実に何かが壊れた。まいったね。ちょっとバラしますわこれ。何が壊れたんやろ。また壊れましたわ。もう壊れたんか壊したんか分かんないですけど、もうバックできなくなりまして、まあ無茶したらできるんですけど、ガチャンガチャンって何かがね引っかかる音がしまして、後ろに進まない、前しか行かないというね、まあ、めちゃくちゃ前向きな車になったんですけど、いやでもやっぱ後ろに下がる時も必要ですからね、時にはね。なのでまあ仕方がないんでね、この洗車して、ちょっと確認作業することにしたんですけど、まあ一応ねちょっとレアなね部品なんですよ、この車のねトランスミッションがね。歯車とかかけてたら嫌やなーと思いながらね、ちょっとドキドキしながらね、まあちょっと確認するしかないんでね、見なかったことにはできないぐらいのね異音とかが発生してるんでね、まあちゃっちゃとこうやって直していくことになったわけでございますけど、まあ壊れる、ああ壊れるね。でまあこれ今プロペラシャフト外しまして、でこの右手のこのマフラーもね、ほんまはこうズボンと抜きたかったんですけど、もう錆びてたので、一縷の望みをかけてですね、まあ大丈夫やろっていうので残したんですけど、もうねネジ切り飛ばした方が早かったです。後でねこのエンジン下ろす時にめちゃくちゃ引っかかってね、もうものすごい邪魔くさかったんですよね。なのでもう絶対切った方が早かったですね、これもね、ネジのところでね。はい。で後のこの、作業で言ったら、まあインタークーラー外したり、このコアサポートっていう、こうラジエーターの上のとこね外したりとか、もうあるととも一緒ですもん。はい。だから大体一緒、もう自動車の分解はもう大体どれも一緒。あとはですね、このパワーステと ECU のカプラーを外してしまえば、これがエンジンルーム内にズボーと、引き抜けていけるので、それで車体側と、エンジンハーネスとは切断ができます。はいはい。やっぱりここからずるっと引き抜いてこれましたね。こんな感じでフューズボックスまでかな。おお、なんか漏れてきた。まあこんな感じでですね、まあ大体の車がヒューズボックスのところのカプラーを抜いたら、大体エンジンと車体のハーネスと切り分けることができます。で、ミラーの場合がちょっとだけ特殊なのが、これ僕も久しぶりに作業するのでちょっと忘れてたんですけど、エンジンのそのフレーム側ですね、にステアリングラックがついた状態で降りるんですよ。で、普通ステアリングラックで車体側に残るんですけど、なのでここのステアリングのシャフトのところのネジを緩めて、ステアリングラックと切り離す必要があります。ここの先のこれですわ。うわ、こいつ外し忘れてた。しくじったー。これを外さんなら。思い出した。これが、クラッチのケーブルの長さ調整するやつで、でこいつほどかんとあかんのですわ。でほどいたらあれがすんなり取れるんですわ。うわ、忘れてた。はい、これで外れたんちゃうかな。よっしゃ、外れた。うわ、もう真っ暗や。やっと降りて。確実に何かが壊れとるな。ちょっと苦労したな。カッパちゃんが今日は遊びに来てくれまして、スパチャフト客のカッパちゃんが来てくれたんで、まあ僕も無限にできないので。でこの入り口がね、このスロープになってるんで、エンジンとかミッションと分離するの外でしようかと思ってたんですけど、まあ、たまたまカッパちゃんが遊びに来てくれたので、ちょっと手伝ってくださいっていうことで、手伝わしてですね、無事こうやって中に入れてですね、屋根のあるところで、作業をすることができるようになりました。ありがとうございました、その説はね、本当に。で、ここからですね、エンジンとミッションやらをこうメンバーとかね、もろもろ分解していこうというところでございます。えらいミッションのマウントがガタガタするから、ブッシュ切れてんのかなって思ってたら、そもそもネジついてなかったんですよね、ここ。うん、中古車ってこういうことですよね。なるほど。あ、で、こんなとこバルクの隙間なんで、もうやりようがないんですよ、エンジン下ろすときでないと。いつぞやにね、これ溶接で止めちゃったんで、穴が開いてるところをね、鉄板で蓋して、で、それによって分解ができなくなってしまってるので、とりあえずタガネでですね、溶接した箇所を飛ばすっていう二度手間を、することになりました。で、タガネで処刑して、あー、取れましたわ。あー、で、こうするとちょっと見晴らしが良くなりましたね。せやけど。ややこしいっすよ、まだ。これが気になるよ、なんだか。なんでしょうね、これ。なんか変な回り方してますね。どっちみち全部取らんならん感じですね。
やはりですね、この FF のレイアウトっていうんですか、この横型にね置いてあるエンジンはね、もう分解が大変ですね。でましてこの軽自動車とかなんかは、まあ、アルトとかでもそうなんですけど、このエンジンメンバーっていうんですかね、フロントメンバー、このフレームの上にこう据え付けたあるような感じなんですよ。でなのでそのメンバー口を下ろすんですけど、もうそことの締結とか、もういろんなところがもう複合的にもう隠しネジみたいなんでね、こういっぱいついとるんですよね。なんかもう今手に持ってるやつですね。でこれが結構複雑でね、邪魔くさいんですよね。もう絶対86とかね、縦置きの方がね、整備性は圧倒的にいいですね。こんなややこしい形のも組めんのかな。いや今ね、予想通りだった。そうですね、こっちが無理でした。もう一回ちょっと上げます。逆にかけ直さないとダメだからね。全然無理ですね。ミッションと締結されてる。アシステムだ。いや、なかなかっすね、やっぱりこれ。ほんでこれで結構外れてきてるんで、もう一発ちょっと上げて裏側を確認して。抜くともせえへんですね。まだなんかついてる。おお。できた。で、しよう。あ、大丈夫ですか。むしろ、あ、そうですね。そこで押さえてみてもらったら。お、来ましたね。来ましたわ。はい、うう、はいはい、行けましたわ。取れましたわ。これ休憩しますわ。うわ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 、今更やけど新聞聞こう。え、ボタンクラッチ入ってるやん。おお、いけてる。これね、エクセディかなんかのね、メタルクラッチですわ、これ。強化の。このも入れた、これ。一瞬欠けてんのかな、これ。いけてるやつです。これは別に壊れてないんで、やっぱり、まあ、あれですね、中身の問題ですね。もう、ひたすら、ネジを緩めてったら、何かにはなるでしょ。ないですけど。でですね、まあ、構造もちょっとわからないんですけど、とりあえずまあバラしてみようということでですね。で、まあ、映像さえ撮っといたら、あとでまあまあ、確認しながら組み直しはできなくもないと思うので、で、こう、洗う前にですね、洗浄する前にこう嬉しくなってこう、外してみたらですね、で、この小部屋からこんな、なんかギア出てきました。で、ここのところもですね、なんかこれシフトのアームかなんかわかんないですけど、ガイドですかね、まあ、特に損傷もなさそうな感じなんですけど、これが何やったかね、5速やったかな、1速やったか忘れましたけど、なんかのギアがこんな感じで、別室に、こんな感じでついとるわけですね。で、この真ん中のところからパーティションラインっていうんですかね、こうパカーンと割れるんですけど、まあ、割る前に一応洗浄しまして、でそれに際しですね、外したいネジがあったんですけど、このシャフトを抜かないとちょっと外せへんというところで、外しにかかります。ケーブル外し忘れたって言ってたところの先っちょですね。で外れないようにこんな感じで、ストッパーのね、金具がついてまして、でそれを緩めてやると、さっきの、クラッチペダルにね、つながってるシャフトが抜けるということでございます。んで記録映像。オッケーですわ。でやっとこさ、このネジに今度アクセスできるようになるんですよ。このネジに。ゼルダの伝説みたいです。なんか謎解き。ああ、なんかこれピン抜かなあかんやつですね。ねね、ややこしいですね。なかなかね、軽自動車の横置きともなるとね、もう詰め込んであるんでね、複雑というかね、邪魔くさいですね。で今分解しようとしているところが、これがトランスファーっていう部品で、エンジンがまあ横置きなんで、プロペラシャフトに動力を伝えようとすると90度向きを変換する必要があります。でその90度変換する役目をしているのがこのトランスファーっていう部品なんですけど、
でここもね結構ねミラ弱いはずなんですよね。でストーリアもそんなに強くなくって、その次の方ぐらいからちょっとまだマシになるんかな、なんかそんなんです。でアルトの FR の時にも言ってましたけど、FR とかにするとだいたい吹き飛ぶのこの辺ですね。で今あの外した部品がトランスファーです。あなのでですね、もうかなり気にしながらですね、舗装路面はあんまり走らないようにするとかね、そういう風にして僕は、気をつけております。で見たところですね、やっぱ結構乳化してしまってて、でミラーの場合はこのトランスファーのオイルとトランスミッションのオイルが別の部屋になってるんです。なのでやっぱり体積っていうか容積が少ないんで、トランスファーのオイルがちょっと乳化しやすかったんかなとも思うんで、でこの辺はですねちょっとなおさら、交換頻度、オイルの交換頻度を上げる必要があるなというふうに、感じております。でミッションオイルが、ドライブシャフトのシールのところから結構漏れたりするみたい でその辺がデフの、故障の原因にかなりなるらしいの でその辺もですねなおさら今回でちょっとシール類も一新して、気にしてですね、確認しやすいようにしようかなと、思っております。リクトもあまだおったまだおったっすわ。これはいかん、秘密のボルトねえ、おったー、ここ、これ、こいつこいつがいました、まだそれは緩まへんわ。なんでもう外れるんちゃいます、これが叩いたら、ほらこいつやった。ほんで、ほらおー、なんか意外と頑丈そうな部品でついてますよ。でも特に割れてもないし、何がねえんだ、叩いてみよう。おお、割れた。来ましたね。来ましたよ、これは。ということは、分かりましたわ。ここ、んで、よいしょ。んで、さらに、ここ、ここ多分、ついてるんですよ、ここが。ミッションの分解もいよいよ、佳境に入ってまいりました。いよいよですねこのパカンと二分割する局面に入ってきたんですけども、どうもですねここにこのステーがついててですね、でこのアームのガイドっていうんですかね、でこいつを外さないことには、そのステーが取れずに、分割ができないという構造になっているわけなんですね。まあややこしい構造ですね、いろんなところがついてますわ。でこのガイドっていうんですかね、アームを、最初六角なんかなと思ったんですけど、もうこのガイドピンが、入ってるだけだったので、こいつを抜きまして、でこれでアームごとこのこそっと、外れるというわけでございます。でそれで、今下側に出てきたステーですね、そこにですねネジが止められてて、でそいつ外さへんとケースが分割できないと、いうことですね。なかなかに複雑な構造となってます。でこの間もこのシンクロギアとかなんかまああのチャンファーとかですね、まあいろいろややこしいやつがいっぱいおるんで、まあ、順番間違えないようにですね、まあこんだけ撮影しておいたら大丈夫でしょうというところです。さあステイが見えてまいりました、こいつらですわ。まあ複雑でこれが外れへんことには、ミッションがパカンといかないということです。で今見えてる範囲のギア、トランスファーとか分解しましたけど、そこに関しては、特段壊れてる様子はないということで、まあ、おそらく原因がですね、この開けた中にあるのではないかなというところでございます。多分これで結構スコーンって分解できるんちゃうかな、あの躊躇もないここね、もうああ簡単だよってね、あとあとできれば楽なんですけどね。いやこれはかないですよ、ここまでの意外となんかこの中が壊れてるとかはね、うん、いうこともあるかもやし、ここからはい、いきますよ、はい